彼は相馬の小次郎平の正門が娘さつき姫と申す者にて候。かの今は式天陽の乱、彼らの一族平の貞盛、また俵のとたこと藤原の秀里のため、父正門は死ぬの戦勝の悲願もかなわず、釣塚の間の浮雲と一族はえなく消え果ててしょう。あれその恨み晴らすべく日頃より信心いたす。あれなる貴船の宮代に三七日の三能なし神通時代のこれなる妖術へと繰り出したなれば、これより我が名を滝夜叉と改めこれより我が名を滝夜叉と改め、下沢田島の知恵と立ち返り、あまたで下を借り集め、父正門も恨みを晴らさん所存なり。
またこれなる者は山城の三成と申す者にて候。さてもこの度下総の国において平将門が娘さつき姫なる者神通自在の妖術を得得なし滝夜叉姫と名乗りて手勢を従え朝廷に逆らうこと数知れずよってこれを速やかに成敗せよとの勅命を被りたればこれよりは下総の国は相馬の城を指し滝夜叉姫征伐に向かわんとぞ思うがあり、
に使い申すやしゃまる。また蜘蛛丸と申す者なり。この度都より親の中将光圀が我らが主滝夜叉姫征伐のためはるばるこれなる相馬の地へ立ち向かいたるお聞きを呼びたり、あればこの吉四が主に軍上をつかまつるべく一相馬の城へと乗り込み滝夜叉姫を成敗いたさんとぞ思うがあり。
現れたのか。いかにも飛んで火にいる夏の虫。なんと夏の虫とは何時らか。やだ。いかにやさまるに雲丸。辺りに気をつけ。辺りに気をつけ。なんなら人戦い勝負だ。いた雲丸は討ち取られしか。いや、いかにも。かくなるや銭もなし。なんと我やさとなって命の続く限り戦う。
築き愛しこの相馬の城、この日が落城の日となりたる。もはや父の恨み晴らすすべもなし。それではね、安藤